されないまま閉じ込められた。たくさんの記憶、忘れた忘れた。そんな私の部屋の、そう、元彼だったのです。レギュラー外すって言われた。野球に支障が。分かった。お母じゃないし。どうも。他の女の子と二人きりになっちゃダメでしょ。そんなの、人のこと振っといて今更気にするとか。振ったのは楓じゃん。恨ましたのそっちじゃん。それは待って。楓ともう一回付き合えば今日ここに来てくれたよ。誕生日。もうここに来たの仕返しするため。いつかその気になったら中断して置いて帰るつもりだった。まさか元に